番、左手ですね、左手側がまず分析カテゴリーになります。で、機能医療的に分析する方法としては、まず都市検査っていうのがあります。主に、整形外科テスト法というオーソペディングって言います。都市検査っていう、いわゆる整形的な変化がないかっていう分析方法があります。これももうたくさんあります。次に ROM っていう、これは可動域の検査です。どれだけ動くのか動かないのかっていう可動域検査になっています。これすごい大切です。なぜかというとですね、我々の対象にするその症状なり現象っていうのは痛い、このカテゴリーは痛いことに入るね。いわゆる受容器刺激で症状が出て痛い、ね、だから痛みに対してと、次は動きに対して動く、動かない、動きすぎる、ね、動きに対してどう向くか、ね、でもう一個ある。これはもう一つは不定収束、不定の症状、不定収束、この3つが全て当てはまっているわけ。どの症状に対してもそこを見ていくしか方法がない。例えば今なんていうんですかね、美容鍼灸みたいなもので、これも実はね、この動きと痛みとそれから不定収束と言われている範疇を見ていくことによっているのが要素なんですね。例えば生理痛であれば、痛みが伴ってくるか痛み、ね、生理不順になってくると不定収束っていうふうに、大体その痛みと動きと不定収束に対してのアプローチになってくる、ね、なので、都市検査っていうのもすごく大切になってくるし、都市検査は特に基質変性、整形外科検査法なので、基質的に何か問題を起こしてないかっていう、例えば椎間板ヘルニアを起きてないかとか、そういうふうに基質変化に対しての変性を見分けるためにはやっといた方がいいよね。だから質と機能っていうのは鶏が先か、ね、卵が先かみたいな話に絶対なっちゃうわけ。質っていうのは形自体がなんか変性してきちゃって、いわゆるおかしくなっちゃうから、よく題材にした話するのは椎間板ヘルニアの話をするんですけども、椎間板ヘルニアっていうのは、椎間板っていうの繊維輪の中に入っている髄核っていうのがピュッと飛び出しちゃって、それでヘルニアっていうことですね。で椎間板ヘルニアでレントゲン取ったり MRI 取ると、ヘルニアになってますねと、髄核が出て飛び出しちゃってます。それが神経を圧迫して、足しびれさせてるんですよとか、腰がね硬膜圧迫して痛くて激痛になっちゃってるんですよ。でいろいろ症状が出てくるわけですね。だけども基質変性じゃなくて機能的に何か負担かけてしびれさせてるんじゃないかっていうことも考えられるわけなんだよね。なので今これちょっとビデオ撮ってるとね、こう外で言われちゃうとちょっとまずいけども、手術している要素の 90% は機能を改善することによって改善できる要素が高い。ちょっと優しく言うけど、
いわゆる基質要素も椎間板ヘルニアという診断の中にすごく組み込まれちゃってて、気質変性を起こしているために足をしびれさせたり腰を痛くさせている確率が高いっていうふうに思います。なので両面から見ることがすごく大切かなっていうふうに思います。なので、手術ですよって診断されて切るの怖くて来院されている方で、ほぼ 100% 手術しないでちゃんと普通通り、中にはゴルフできるようになるとか日常生活に不自由なくなってくる人方は、かなりいます。逆に手術してくださいっていう方々は少ないです。ご存じないっていうぐらい。たまたまテレビ見てたら、ある整形外科医の先生が同じこと言ってます。同じこと。ヘルニア出てるから、ヘルニアが原因だけでこの症状が出てるわけじゃないんだっていう話をしてた、多分整形の先生だと思うんだけども、そういうふうに言ってた、方もいました。なるほど、そういうふうに理解する方々も出てきてるんだなっていうふうに思ったんですけども、逆に言えばうちらは質の変性で椎間板が飛び出しちゃってる状態をどうにかしようっていうのは不可能です。あまりそこに問題を当てることがない。ただ機能的に改善することによって症状を取る可能性っていうのはかなりあります。なので、ヘルニアを治せれるかっていう話ではなくて、そのヘルニアと思われる症状の改善は可能だということですね。でそれもちゃんと検査することによって機能的な変化を見出すことができる。特にこの動きに対してですね、この ROM っていう検査方法はかなり重要なと思います。次に注意検査っていうのがあります。注意検査っていうのはなんていうんですかね、深掘りして検査する方々いろいろ方法があると思うんですけども、基本的には指針と言われているんですね。方針、聴診、問診、接診っていう、4つの検査方法ですね。それを、見る、聞く、問いかける、それから、触るという、この4つの検査を、そういう医学のなんていうんですかね、メソッドに基づいて導き出していくっていう、こういう検査が中医学検査だと思います。特に不定収素性のわけわからん、こういう、一生懸命中医学やっている人にとってはちょっと語弊があるかもしれないけども、わけわからん症状なんでわけわからん検査をした方がいいかもしれない。ちゃんといわゆるメソッドがきちっとしている。なかなか全部分かりきって見えることを測るわけじゃないので、見えないことで検査をしていくっていう一つの方法もあるのかなと思います。それと、次カイロプラクティック検査。これはですね、なんていうんですかね、いわゆる機能医療の一環としての検査方法としてはすごくクオリティがある。